それではただいまより、木津屋渓谷、入って走ってみたいと思います。すごいな、岩盤だらけ。これはすごい。
狩猟禁止。この林道は冬林農専用林道。ということで、木地屋渓谷、本日も貸し切りとなっております。やっぱり山の中が似合うね。